で、次は、まあ、練習の一種なんですけれども、僕はプログラミングって呼んでます。まあ、これはスポーツと文化の当たり前なんですけど、まあ、ある種の予行演習ですね。イメトレでもありますけれども、理想的には演奏するいざその日になった時に、どのタイミングでどういうふうに楽器を構えて、どういう意識でどれぐらい息を吸って、どんな意識でアンブシャーを用意して、どの辺にタンギングを作るか、これ技術的なことなんですけど、技術的なコントロールので自分がその曲の中で具体的にどこをどういうふうに意識するか、大事にするかっていうのをあらかじめはっきり決め切った状態で、しかもそれを何回もリハーサルしてやって、どういう順番で自分の意識を用意していくことになるかみたいな、そこも分かりきった状態で本番に臨めるとかなり強いです。それはもちろん、これは非常に時間のかかる作業なので、その中の 10% しか時間的に用意できないこともあるかもしれない。半分ぐらいいけるときもあるかもしれない。だから急にリサイタルやることになったとしたら、もう時間がもう全然なくても、もう睡眠時間削ってでもそのメンタルの予行演習を1年間やりたくなるかもしれないですけれども、舞台上に出てきたときに自分が何をやるのかっていうのをよーく分かっておくんですね。今の、彼とやった練習もそれの一種ですね。出てくるときに、よし、視線意識しようって受け止めて、今からもてなすっていうことを示そう。で、おもてなし、分かち合いのつもりで音を出して、出し終わったら終わりましたっていうことを示して、それでもし拍手いただけたら、受け止めて、受け止めながら去ろうみたいな。これは観客との関係っていうところでも、自分の中の考えとか意識の、準備、分かっておくということなんですけど、技術的なところ一個一個に関してもそれが同様にできます。で、何をいつどうしたらいいのかっていうのは一人一人が自分の感性とか発想でいろいろ実験していけばいいですね。ガストとかコーディネーション、息をこの辺に吸ったらここはうまくいくことが多いからそうしよう、でも次の時はこの辺でやった方が良かったからそういうことにしよう、何らかの成功体験をベースに決めておく。で、決めといたことを何回もリハーサルして。そうするとですね、本番でパニックった時に、あ、どうしようってなった時に、じゃあこうしようっていう、緊急マニュアルがしっかりしてる状態。気持ち的なよりは体的にパニックったり、やばくことになったりしても、どこに戻ってったらいいかっていう、その本筋が自分の中よく分かってる状態。逆説的にそれがあると、ちょっと本番だからこそ違うことをやってみようっていう余裕も生まれます。だからプログラミングをしっかりこう組み込んで本番にする。これは1万回成功するのを確認するっていうような感じのものとは違います。自分がどのように考え、どのような狙いで、どこでいつ何をするか思うか意識するかっていうのをよく分かっておく。